はい、では次に所有代名詞を使った文章の作り方を説明します。まず所有代名詞とは誰々のものという一番右の mine, yours, his, hers を使った文章のことです。例えばこういう文章の時に使います。このテキストブックは私のものですと言いたい時、まず主語はこのテキストブックは、この本は this text book が主語になります。この主語の場合のペアになる B 動詞は is になります。 This text book is mine、 これでこの本は私のものですという文章です。あの車はあなたの車です。 That car is yours。 そのペンは彼女のものです。 The pen is hers となります。今のは肯定文を説明しました。否定文を作るときには復習しましょう。 is の後に not を入れるだけです。 This textbook isn't mine。 That car is not yours。 The pen is not hers となります。疑問文はここと B 動詞と主語を逆にしましょう。このテキストブックは私のものですか？ Is textbook mine? あれはあなたの車ですか？ Is that car yours? そのペンは彼女のものですか？ Is the pen hers? となります。